川崎谷町線はお乗り換えです。京阪シティモールへご使用のお客様はこの駅でお降りください。次は京橋に停まります。中之島駅は着きました方第2番乗り場から出発します。左側のドアが開きます。ご注意ください。JR 線と千葉鉄道大栗鶴見緑地線はお乗り換えです。京阪モールへお越しのお客様はこの駅でお降りください。次は森口市に停まります。中之島の各駅電車にご乗車のお客様はこの駅でお乗り換えください。電車のホーム内では空いています。お降りのお客様はお足元にご注意ください。お忘れ物ないようにお気をつけください。扉を閉めます。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。扉をご了承ください。
駅停車に連絡をいたします。この先、郡園でも各駅停車に連絡をいたします。お降りの乗り換えのお客様は忘れ物ないようにお気をつけください。どういらっしゃいます。ご注意ください。
車のホーム内が空いています。お降りのお客様はお足元にご注意ください。お忘れ物のないようにお気をつけください。飛び忘れます。ご注意ください。右側のドアが開きます。ご注意ください。扉を閉めます。ご注意ください。次は平方公園です。平方公園の次は平方市に停まります。
方方面です。枚方パークへお越しのお客様はこの駅でお降りください。次は枚方市に停まります。お忘れ物ないようにお気をつけください。左側のドアが開きます。ご注意ください。お忘れ物ないように続いてお降りください。扉を閉めます。ご注意ください。次は枚方市です。加納線はお乗り換えです。枚方市の次は終電9時半に停まります。右側のドアが開きます。ご注意ください。枚方市です。車内はそのようにお気をつけください。ご乗りいらっしゃいます。ご注意ください。
クズ派です。この電車はこの駅止まり終点です。この先、駐車場3丁出町柳方面へお越しのお客様は、着きましたホーム向かい側1番乗り場でお待ちください。車内に今さなどお忘れ物ないようにお気をつけください。お忘れ物ないように毎度お確かめください。京阪電車ご利用くださいましてありがとうございました。終点のクズ派です。この電車回送電車に変わります。ご乗車には慣れませんのでお気をつけください。左側のドアが開きます。ご注意ください。